中日ドラゴンズ、現在2軍調整中の中田翔選手なんですけれども、早くも1軍練習に合流が決定したということですね。こちらの件について見ていきたいと思います。中田選手なんですけれども、6月の下旬に2軍降格ということになっています。一度右太ももの軽い肉離れで、ここで離脱をしていたんですけれども、ほぼ調整がない状態ですぐに最小額という形になりまして、そこから絶不調が続いたような形がありました。福留さんも下半身が使えていないので上半身で打つようになって、ボールに力が伝わっていない、だからこそ、外野の正面とか外野の取れる範囲に打球が飛んでしまうと、そんなコメントがありました。トータルの成績見ますと、今年50試合出場で2割1分8厘、ホームランが3本、打点が18、出塁率2割5分5厘、 OPS が568という成績になっています。そして5月以降どんどん調子を落としていまして、5月が1割9分1厘の OPS523、 6月はなんと打率が1割、OPS293 ということですね。この数値ですと本当にピッチャーと遜色ないぐらいの、それぐらいの数値になってしまっていて、いかに不振に陥っているかということがわかります。そして不振が続いて、なおかつ腰の状態もあまり良くないということでですね、6月の下旬に再び2軍降格ということになりました。6月22日の試合を最後に1軍では出場がなく、2軍戦に復帰したのが7月9日ということになっています。なので2ヶ月以上リハビリのような期間があって、試合に出場しない期間っていうのが続いて、そこで腰の状態とかをこう緩和させたりとか、あとは疲労を取ったりとか、そういった処置が行われたんだと思います。そしてですね、そこから2週間ちょっと空いてから、7月の9日から4試合出場しているんですけれども、ここまでですね、4試合で9打席打席入っていて、ツーベースヒットが1本、つまり9打数の1安打です。中田翔選手自身は状態は少し良くなってきているというふうに語っていますけれども、2軍での調整っていうのはまだまだ本当に少ない、本当に数試合打席に立ったというぐらいの状況ですけれども、中田翔選手の1軍合流について報道が出ていまして、こちらについても見ていきたいと思います。中田翔選手の1軍合流の詳細ですけれども、中日は7月の17、そして7月の18と2日続けて試合がない日が続きます。そして7月の18日はバンテリンドームで1軍の全体練習が行われるわけなんですけれども、ここにまず中田選手が合流するということが決まりそうです。井上2軍監督のコメントとしては、監督と話をして状態を見たいということだったので、スケジュール的にファームもしばらく試合がないし、じゃあ練習からということで、登録するしないという最終決定はまた向こうの判断になるということだけどねと、そんなコメントになっています。つまり立浪監督が中田翔選手の状態っていうのをこの18日のバンテリンの練習で見極めて、そして1軍の試合でいけそうということであれば、1軍に昇格、そして1軍の試合に出場という流れになりそうですね。中田選手と立浪監督で話をしながら、今の状態なんかヒアリングしてと、そんな流れになると思います。井上2軍監督はつい先日ですね、明日にでも1軍に上げるわけではないというふうに語っていて、状態がものすごくいいとか、そういったコメントもなく、どちらかというとこう悪い時もあると、そんなコメントではありました。こっから調子を上げていってくれればいいと思うと、そんなコメントも出ていたわけなんですけれども、ここで1軍合流ということになって、もしかするとこのまま1軍に登録される可能性があるという状況になりました。これまでもですね、岡林選手が、ほぼほぼ調整なく1軍に上がって、そしてずっと不調続いていますし、中島選手も同様でデッドボールを受けて、リハビリして2軍での調整ほとんどなく1軍に上がって、そこでなかなか結果残せず、また2軍に落ちて、2軍でも結果残せない状態でまた1軍に上がってと、そんな感じで1軍の結果も上がってきません。ディカーソン選手なんかも、もう本当に2軍での調整ほとんどなく見切り発車のような感じで1軍に昇格したりとか、藤島投手に関しては、1軍のピッチャーが足りないということで、ですね、2軍の登板なく、1軍にすぐ上がってきたりとか、本当に今年はなんとか1軍の戦力を充実させるために、2軍での調整をほとんどせずに1軍に上げるというケースが、かなり続いています。
まあ、それが要因でちょっと長いスランプに陥ってしまっているんじゃないかと、特に岡林選手なんかは、まあ、そんな見方もできるわけなんですけれども、まあ、こうした形で中田翔選手がまた一軍の練習に合流ということになると、まあ、可能性としてはこのまま一軍登録とか、まあ、そういった流れっていうのも、まあ、過去の流れを見ると十分あるのかなという感じですよね。まあ、やっぱり本来であれば2軍でしっかりと、まあ、いい状態になってから1軍に上げて1軍でスタメン起用と、まあ、そういった流れを見たいんですけれども、まあ、もしかすると、まあ、ここで即昇格という可能性があります。では続いてですね、中田翔選手がこのまま1軍昇格ということになれば2軍降格となるのはあの選手になるんじゃないかと、こちらについても見ていきたいと思います。仮に中田翔選手がこのまま1軍に昇格ということになれば、2軍降格となるのはまずやっぱり中島選手ですね、候補に上がってくると思います。開幕から10打数ノーヒットが続いていて、未だに代打ですね、1軍でヒットが1本も出ていません。7月の2日から出場が2週間近く空いているということを考えても、まあ、代打で起用できそうな機会っていうのもなくはなかったんですけれども、まあ、そこで別の選手が起用されたりとか、まあ、そういったところを見ると、まあ、正直今の段階ではちょっと調子的にも代打での使いどころっていうのがあんまりないような状況で、まあ、通常であれば中島選手しか選択肢はないと思います。代打の切り札として期待されて1軍に帯同しているけれども、まあ、それでも重要な局面で他の選手が起用されたりするということを考えて、なおかつ守備であったり走塁も、まあ、起用が難しいということを考えますと、まあ、それぐらいのこの重要度の代打の選手に1軍の枠を一つこう埋めておくっていうのは、まあ、ちょっと苦しい部分があります。まあ、加えて二遊間はリューク選手が特例抹消となって、まあ、樋口選手が代わりに上がってきましたけれども、二遊間の枚数自体はそんなに多くないということを考えても、二遊間を落とすっていうのは、まあ、ちょっと厳しそうな部分がありますし、まあ、中島選手が2軍降格というのが順当な流れであると思います。まあ、一方ですね、石川昂弥選手も選択肢としては、まあ、首脳陣がこう選ぶ可能性っていうのがゼロではないのかなというふうにも思います。ここ最近は7打席ノーヒットが続いていて、そして先日は併殺打打ってしまった場面、立浪監督はもっと積極的に打ってほしかったと、そんな苦言もありました。過去には2軍で打席数を与えるためということですね、今シーズン降格っていうのもありました。中田翔選手が上がってくるということになると、当然、まあ、石川選手の出場機会っていうのがさらに限定的になってきます。まあ、そんな中ですね、立浪監督がやっぱり代打の切り札として中島選手をどうしても置いておきたい、まあ、打点を期待するような場面で石川選手よりも中島選手をなんとか代打で使って、そしてまあ結果が残るんじゃないかと、まあ、そういった戦略を持っているのであれば、まあ、石川選手が2軍降格という可能性もなくはないですね。まあ、ただやっぱり中島選手の開幕からのこの打撃を見ていると、まあ、代打枠で置いておくにしては、まあ、ちょっと、まあ、今の時点では限界という感じで2軍再調整っていうのが必要になると思いますので、中島選手と入れ替えの可能性で、まあ、中田翔選手上がってくるかもしれません。以上です。